空を飛ぶを覚えたとポプーラ。いや、覚えたのはポプーラじゃなくてポッポです。アサギシティに飛んでみた。やっぱり、海を渡るよりも全然楽だよね。そして、久しぶりにお買い物。しかし、金がない。なーい、残念ってことで全然何も買えませんでした。新しいタウンってところ行ってみた。しかし、おじさんに邪魔をされた。なので、湖の方に向かってみた。そしたらなんと、赤いギャルドスがいるではないですか。これは私が沈みに行かなければってことで、頑張りますせ。入っていきましょう。なんか今日は長かったね。いつも20秒ぐらいなのに今日めっちゃ長かったわ。前回は全くバトルにならなかったから油断してたんだけど。ないでしょ、戦いましょう。何なんだ？釣り男、陸地で釣りしてんのか。コーキングレベル10。舐めてるでしょ、もう。新しい技、空を飛ぶ。よし。もう、食べちゃっていいんだからね。食べたくない、やっぱり。お、ギャラドス。レベル差がすごいな。しかし、そんなことをしても無駄だね。風起こし。暴れる。おお、暴れるくん強い。よし。けっ。もう疲れ果てて混乱だって。うわー、波乗り。もう一回空、飛んで。そしてダイブ。よし。なかなかポッポさん使い慣れてるじゃないですか。やった、916経験値。美味しい。またコーヒーグ。どうしようもないやつだ。よし。63経験値。ギャラドスはなかなか強いですね。でも今回はきっとバトルにはならないんじゃない？バトルてかゲットしないかもな。ということで怒りの湖来ましたね。今回赤いギャラドスさんに話しかけたいと思います。どっかの YouTuber の企画みたいだね。赤いギャラドスに触れてみたみたいな。うわ、邪魔をしてきた。なんだ。赤いギャラドスさん、こんにちは。あれ？うおう。ギャッシャーだって。なになになに？おお。おお、色違いなんだね、これが。レベル30。あ、ちょうどぴったりじゃないですか。仲間になる？さっきまでギャラドス捕まえないとか言ったけど。モロ言ったけど、ならないですか？ボールさっき買ったんで、よろしければどうぞ。それ飛ぶ。いけ、ダイブ。おお、体力がありますね。あ、なかなかいいじゃないですか。羽休め。 OK。 竜の怒り、お、来た。強い。しかし同じだ。空を飛ぶ。空を飛ぶ、いけ。よし、ここで羽休め。にらみつける。フェザーダンス、これで攻撃を下げる。お、竜巻できるんだ。あ、ドラゴンタイプだもんね。オッケー、完璧な作戦です。竜の怒りの威力は収まってはいるのかな。よし、さらに下げる。多分これでもう下がらないかな。あ、あと一回下げられるか。羽休め。よし、これで風起こし。あー、微妙だね。空高く飛び上がった。よし、けっ。大丈夫大丈夫。こっから体力を微妙に減らしていこう。もうちょっとレベル高いと思ってたんだけどね、正直。勝て越し、いけ。よし、これでいけるんじゃない。じゃあボールを投げます。うん、どのボールしよう。これにしよう。いけ、スーパーボール。若干言い方がおかしいらしいです。なんかスーパーボールってなっちゃうもんね。おー、いちいち色違いの反応してくれるのね。しかし諦めない。もう一回スーパーボール、いけ。よし、はい、来たー、やったー。久しぶりでありがとうございます。ギャラドスさんでーす。
ギャラドスって前あのプラチナで捕まえたっけ？微妙なんだよね。やったー！ 6.5 メートルでかいね。一度姿を現すと周りを全て焼き尽くさないと怒りが静まらないという。怒りんぼだね。あ、ニックネームはいらないです。お、赤い鱗を手に入れた。やったー！あっ！何？心臓がびっくらぽん。ねえ、おじいちゃん。完全しかと。キャラスがお怒りじゃ。いや、もう、なんとかしといた。あなたは？ギャフ、カイリュウ。あー、アイリス。じゃなくて、ここではまだ第4世代だから言うのやめとこう。あの赤いギャラドス、どう考えてみても様子が普通じゃなかった。やはり誰かの仕業で無理やり進化をさせられてしまったのか。君も噂を聞き続けてやってきたのかい？そう、コプーラというのか。俺は渡る。君と同じトレーナーさ。あ、そうなんだ、ロケット団じゃないんだ。この噂を聞きつけ真相を調べてきたんだが、コプーラ君、さっきの戦いを見れば君は相当な実力のトレーナーとわかる。分かったろ、ちょっと力を貸してくれないか？ああ、別にいいですよ。返してね。その前、いくら返してくれるかしら。湖のコーヒングたちは、長寿からの謎の電波で無理やり進化させられている。そんな気がするんだ。そしてあの怪しいお土産屋さん。あ、お土産屋さん？ムラ君、あれは一足先に長寿タイムへ向かってくるよ。まあ、確かにあのお土産屋さんというか、おーい！なるほど。確かにあの、怒りまんじゅう、買わせられた人おかしかったよね。あの人はもしかして、ちょっと戻りましょうよ。もしかしてまた通行料取られるのかな？それは嫌だ。こっち行けばいいんだよね。えい。帰りは楽だね。たらいま。じゃあせっかくなんでギャラドスさんをパーティーに入れたいと思います。えい。おお、なんか見つめ合っちゃって何してんねん。ポケモン進化するとね、力強くなるけど、技を覚えるのは遅くなるの。そうだね。よし、じゃあ回復させて。ギャラドスをゲットしちゃったか。なんか、今回は、水系のポケモンが、いっぱいだね。お電話だ。琴音からだ。もしもし、私、琴音、こんにちは。私のお父さんったらね、ポプーラ君のこと、立派なトレーナーになるぞ、なんて言ってるのよ。なんか、赤鳥なんだから、もう嫌になっちゃうね。じゃあ頑張ってね。また電話するかもよ。そっか。私は新大地方を征服してる人間だからね。立派も何ももう、伝説的な存在なんだけどね。ザキヤマいらないから預けます。バイバーイ。すっかりもうドックラゲがスタメンになっちゃってね。どうしようもねえわ。これだ。連れていく。ボックスの中で色違いってあんまり、通常の色に戻っちゃうんだ。どうしよっかな。岩アクさん戻すか。岩アクさんも今パーティーに入ってるんだよ。ちゃっかりなんかスタメン入りしようとしちゃってるけど、ダメですよ。あなた準レギュラー。連れていくのはこいつでいいかな。あ、トゲチックにしよう。こっち。そうだね。パラセクトさんどうしよっか。強いけど、でもギャラドスに比べたらあれなのかな。悩むよね。まあ、パラセクトさんちょっと休んでてください。あなたも結構ね、錬金だったからね。ポッポさんなんかすごい顔してるけど大丈夫？あ、首さん、眠いの？大丈夫？お土産屋さんってあの人のことかな？お前ではなかった。うん、この人も怪しいけど、どうやらこの人じゃないみたい。これか。ああ、あんたに話しかけたわけじゃないの。おお、怪しいな、なんか少しも怪しいところございませんだって。あ！海流！破壊光線！待って、ここで破壊光線やめなさい。ダメ、ここでやったらもう爆発するじゃないですか。私死んじゃうでしょ。どうしてくれんの？あれ、大したことなかったわ。手加減？
遅かったね、ポピュラ君。ごめんなさい。やはりここからおかしな電波が流されている。そうなんだ。なになに？階段はここだ。階段？おお、ポピュラ君、手分けして中を探ろう。俺から先に行くよ。地下への階段、なんでバレたんだろう。こんなにさりげないのに。うう、あいつのドラゴンポケモン強すぎる。私の方が強いよ。一体何があると言うんだ。いきなりの展開でよく分かんないけど。何これ。ちょっと怖いね。何？え？何何何？え？おっと、侵入者発見。え、さっきの渡るさんどうやって通ったの？どうやって渡るさん通ったの？え？まだ勝てるよね。17弱っ。びっくりするほど弱いじゃないですか、ちょっと。すごい強いのが出るかと思ったんだけど。笑っちゃうわ、やめて。空飛んでください。いけ！空飛ぶ。うわ、外した。もう一回。いいの別に慣れてないのはしょうがないから。よし。ナメプだね。そんなんで私に、ね、私のことをね、追い出そうなんてね。ありえないわ。師匠何だと思ってんだろうね。信用を征服するものとしてね。余裕余裕。ポッポさんも強い。帰り討ちか。この機会は何だと言うんだ。次は俺の番。え、何？え、二人もめんどくせえ。ほんとめんどくせえな。ロケット弾がなんか、しつこいだけ言ってくるのよくわかるわ。うん。まだ、小次郎ニアスとか出てきてないじゃん。武蔵小次郎ニアスはどうした？何度やっても同じだよ。はい、ワンパーン。ポッポさん強し。レベルが違うね。こらった。雑魚ポケばっかり。本当にね、ロケット弾として奉仕してんのかって感じだよね。武蔵小次郎にはそう見習ってほしいわ。ベトベタ。で、風起こし。おぉ。オッケー。327経験値。よし、勝った。ポケモンの像が見張っている。秘密のスイッチを切らない限り、お前の、なんちゃらかんちゃら。わかんなかった、早口すぎて。終わったか。これは結局何だったんだ？もう目は光っていない。中あるね。続き効果。はい、というわけで本日はここで終わります。なんか急な展開すぎてびっくりだね。そしたら渡るってものは何者なんだろうね。ポポは吠え出した。怒ってる。はい、というわけで本日はここで終わります。ありがとうございました。君の胸にラララ夢を描けララ。